出会いですね。出会いのチャンスちょっと多めかな。週末なんでいい出会いあるかもですよ。3匹木星の方は家族運がアップ。でもなんかお試し事もありそうな気がしますね。白く木星の方はその午前と午後の調子の具合がちょっと変わりますね。気をつけていきましょう。油断大敵です。5土星の方はちょっと思い通りに生きづらい日になりそうですね。自分のことばっかり言うんじゃなくて相手のことも考えて動きましょう。6白金星の方は愛情運が上がっております。告白いいかもしれない。週末だし、ぜひ頑張りましょう。七石金星の方は物事をスタートするにはちょうどいい日になりそうです。八白土星の方は才能運上がってます。仕事納めでもう仕事もないかもしれませんが、年末の大掃除とか頑張ってみるのいいかもしれませんよ。九死火星の方は結果の出やすい日になっておりますので、いい結果悪い結果どっちになるか分かりませんが、淡々と受け止めてください。いやそれにしても寒い、風強い。こんな感じで運気のリズムをお伝えしておりますので、もし、お役に立てるのでしたらチャンネル登録お願いいたします。あと LINE アップも会員募集しておりますので、ぜひ、説明欄の方ご覧になってください。素敵な週末をお過ごしください。以上、旧世紀学鑑定士の渡辺でした。皆さん風邪ひかないように気をつけましょう。では。